今日負けた。全然勝てんもん。当たりとかない？おとなしく帰ってねえよ。どうして負けちゃうんだろダイも反応せんときは自動ドアも反応せんや。なんなん？こっちから出る。なんで？閉じ込められてね。なんだこれ。凶悪の台の文句を言ったので、てめえの命はなくなりました。あの時か。新しい命をどう使おうと凶楽の勝手です。信頼を攻略してもらいます。お前見てる時点で大体察してるけど、どんな台だ。そんなに対して人気がなかったのに。ガンツツー、頑張ってくだち。必ず攻略してやる。閉じ込められたみたいだ。あのイラスト通りやね。絵コンテ通りの、まあ、どちらかというとカンツの玉みたいやね今日は。頑張ってくだち。やってまいりました。はい、パチンコ貫通ですね。よう本当に京楽さんもありがたいお話で、はい、ようこりんなとご依頼をいただいて、はい、ありがとうございます。本当にあれうちの動画見てんのかなって逆にね、逆に思うよね。あれだけ AKB 文句言ってんのに、うん、大丈夫ですかと、はい、確認しましたところと、はい、見てるそうで、見てる上で、はい、見てる上で、見てる上で、はい、っていうことはもうそういうことですからね、はい、そういう立ち位置で僕を起用していただいてるという認識でよろしいでしょうか。はい、大丈夫ですので。いいですか、ズバリ言うわよ、はい、今日もズバリ言うわよ。いいですか。まあ前回はね、京楽さんからガンツのお仕事をいただいた時は、はい、京楽の秋葉にあるショールームで、はい、やりましたね。ガチガチガンツスーツをね、かなりクオリティの高いの着させてもらったんですけど、はい、今日はただの全身タイツです。しかも水玉のパンツが透けてるっていう。違うこっちのシンプソンズです。というわけで一応今回も、ミッションボードを準備しております。ありがとうございます。ビンゴをすれば5万円よっしゃ、ギャラをお支払いします。よっしゃ、はい、というわけで、本日ガンツ2で私が挑むミッションがこちら、バン。ここからエクストラ200回、小当たりラッシュですね。エクストラ200回、200ゲーム、200回転、ハメ、ガンツオーラッシュ VS 天狗で継続以上。もうちょっと日本語が分かんないですね、もうこれは、はい、チェッカー柄ね、まあ、OK なんですね、だから協力じゃなくて OK なんでチェッカー柄、激アツ柄ですね。超メーターマックスで P フラ赤キノコを出す、はい、ガンツオーリーチで大当たり、はい、ガンガンガンゾーン、はい、突入軍予告、はい、まあそうですね、僕がパッと見
まあ、当たりに絡みそうなのはこのピーフラーぐらいですかね。うん、いやいや他はもう別に当たりに絡まないと思うんですよね。ちなみに三大予告、ああはい、今回の三大予告、まあ、チェッカー柄と軍予告は入っております、ね、チェッカー軍が入ってないの？入ってます。あ、入ってる、はい、三大予告ね、はい、の2つです。悲しい話がありました。ヒーローもので、まあ、とりあえず打っていきましょうか。はい、行きましょう。いろいろ見てみましょう。というわけで、レッツガンツ。というわけで、では早速打っていっていいんですかね。あ、どうぞどうぞ。打っていきましょう。もうスペックが書いてあるんで。はい、319.7 分の1の、核変突入率が 60%、時短が100号は220、ね、はい、選べる2つの超ガンツボーナス3000、さらにエクストラ、ここを目指してやっていきましょう。今作の説明みたいなのが、まあ、いろいろあるんですけど、はいはい、一番分かりやすいのがエロいのあったじゃないですか。エロモード、妄想か、妄想、うん、妄想モード、ケイちゃん、ケイちゃんの、ケイちゃん、はいはい、そのモードが結構増えてます。増えてる、増えてるというか、まだ長くできるというか、あ、そうです。ラッシュ中というか、作演中も選べるんですよ。へぇ、みたいなバトルと、あ、それが選べる2つのっていうことか。そういうことです。なるほど。あ、来ました。あ、そうそう、早速、素晴らしい、ずっとここでいい。今作はね、曲がね、選べるようになったりとかしてて、もう前作の好きな人にはね、もうたまらない。あ、そんな稀有な方がいるんですかね。いやいやいや、いるよいるよ。ガンツ王って大阪編なんですよ。ああ、ああ、まあ映画になってたり、はいはい、でガンツ王リッチとか多いんですけど、はい、黒の K が、まあ、主人公じゃないですか。 K ちゃんで、黒のって実は大阪死んでるんですよ。出てこないのね、本来は。だからガンツ王にはネギ星人も出てこないし、はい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 、はい、大阪編なんで。だって妖怪みたいなやつらだもんね。そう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 、ね、はいはい、ヌラリヒョン、ヌラリヒョン。で今回もヌラリヒョンを倒すと、まあ100点になるという。ああ、なるほど、やっぱあるんですね。いってくだっち。でそれが疑似ですね、はい。黒のくんっつってる、ケイちゃんって感じ。キズさん、18金保留です。なんだそれ。18金保留の信頼度を教えてください。ね、すいません、キノコしか乗ってないです。赤だね、赤、赤、赤。蝶じゃないんだ。じゃあもうダメだ。いや、蝶はどこからでも一応発展する可能性がある。あ、またブラキオさん。あ、これそのままじゃね。まあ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 、前回より一応カットインとかそういうボタンプッシュの場所とかは増えてます。いやいやいや、求めてないからな。で後半発展かな、後半。あ、それカットイン、赤、あ、赤ガンツ 33%。 あ、さあここで、まあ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 、今のはね、まだ多分ギジさんぐらいしかなかったんで。一応また入賞フラッツがあるんで、まあ、入賞フラッツ今回赤めっちゃ熱い。赤、うん、入賞フラッツ赤が熱い、熱い。まあ、前作の違いといえば、はい、小当たりラッシュが確変中の分母が変わって100分の1ぐらい、約確変中の大当たり確率、そう、はいはい、だから100回転ぐらいまで、まあ、だからまあハマりやすくなった、いい意味で。だから1000発ぐらい取れる計算が、大当たりラッシュ、まあ、エクストラに入れば、そうそうそう、1050。そしてエクストラが前より 10% 増えてるんで、サポ中の、サポ中も、通常も10発ずつ増してるんで、
まあ、前作だと 20% だったのが今作は 30%、はいはい、へそでね、へそから右打ちは 30% だったら 40% になってる、はい、だから超ガンツボーナス3000っていうボーナスがまあ一番今までで言うエクストラみたいな存在だったのがボーナスだけで3000発なんですよ。いわゆるボーナスだけで3000発、そう、あの確変なので、あの終了でも、ああなるほどね、そういうことね、そうなんですよ、1500、1500なんですよ。あ、そういうことね。実際3000っては言ってるもののエクストラがあるんで3000プラスアルファ、もう4000、超ボーナス4000ぐらいはあるんですよ。だからどっちかっていうとその継続率での連チャンじゃなくて、いかに小当たり確変中エクストラ中にはめれるかが出玉を生むポイントとなっている。そういうこと。あと初回の初当たりで確変に入らなかった場合、はいはい、通常の場合時短が100回ついてます。あ、前は50だったからね。だからそれでも20スーパーの気持ち確率になってるんで、まあ、よかったね、音楽もあった。あ、これちょっと今回この何かが飛び散る演出です。あー、いいっすね、ヘチズムをくすぐられますね。あー、いいっすね、いいいいいい、あくまでも天気です。はい、あ、赤フラッシュ、お、マジ入賞フラッシュ赤、熱いよ入賞フラッシュ赤ね。何パーだったっけな、70%ぐらいあるんじゃない、マジ、76.3%、マジ激アツやん。これやね、この保留。もう今んとこまだ追要素はゼロ。ウォーキン、うわー激アツ、いや熱いやん、やっぱ肘によけど、まだ、ああ赤くて大きい、わー赤デカ保留、ドデカ赤保留変化、55.9% 下がっとるよ。いやいや、合わせたら130%ぐらいだ。え、あ、途中から行くってやつ、あ、なんだな、でもね、後半赤ボタン、激アツ、いや言ってるよ、2回目よ、激アチと激アツが来たよ。パラン、うわー、オッケー取れた、よしよしよし、あーすごいな、隠れ上がれ。だからもうエクストラの線はないんでしょ、この時点で。まだあります、まだある、あ、そうか、100点取ったら、あ、じゃあエクストラもなくなる、もうないよね、だから通貨格か分からん、そうそうそう、でこの後通貨格変化を、ジャッジするところ、演出があるの、はい、いや、サバイバルボール、あ、サバイバルですね、でこっからよね、あ、そういうことね、無限で、あ、レインボーや、おお、あれ、レインボーじゃなかったの、そう、分かりづらい。まあ大変なのは、もしこれが確変だとしても99分の1だから大変だよね。え、けど次回まででしょ、もし確変だったら。そうそうそう、初当たりは感じろ、左に戻してね。なぜかコヒの書いたアイコンテが強楽の公式にリツイートされたんだけど、やったじゃん、強楽に認められたぞお前のアイコンテあのアイコンテサムネイルにしたろうか、なんでこっちゃ分からない追加投資です。キノコ、青キノコ、青キノコ、緑キノコ、赤まで
赤丸その手ただこのステージキノコが出んだな当たらんでもいいからとりあえず赤丸育てうわー出た赤キノコねとりあえず当たるとは言ってませんからただ赤キノコ変化熱いの、R18 じゃなくて赤キノコ65.6 赤キノコはクリアですねガンズのさ初期の方ってさああやさぐれてるの知ってる誰が黒野がそうなのやさぐれてるっていうかねなんかちょっと偏屈な主人公みたいな一貫はこじらしてるそうそうそう恥ずかしいっていう、ね、あった気がするあった気がするあこれだクガ恥ずかしいやめちくりやめつくりやめつくりグガ今 Kindle で一回買ったけどねまあだからグンガ当たりに絡んでチェッカーからカットインが出たカーペンあ当たったえマジ弱かったんだけど今全然弱いにいっちゃったしかも王やいやいやだから当たらんと思ってたまあ、そっちが当たったけど大丈夫だな音切ってんのにやばい、なくなったまたかまた始まったかよし指導ゼロナースゲーム数が赤くなってあ、それ熱いよ、ゲーム数が赤くなるあ、嘘マジサイド液晶ゲーム数色変化赤88%当たったろうならえ、ギジニオいや、ギジニオパンだったな超転送、超転送違うカード7番おっしゃおっしゃおっしゃでもそれ以外何もなかったよね今そのゲーム数以外ずらりひょんああかなあーけど千手観音さそっか2だまだまだ当たってもないし高転送はありだからさあ先うわっ88%本当にフラッシュ白いつもだったうわーこれ熱いもう指導時おーデラリジョンいや絶対ないやないことが確定した 6.7% うわあったエクストラよねいやだからもう7、ね、おおマジわからんわ俺のずっと弱いので当たったけどわからんわった今もう当たってるああ2連
ぱこんな日が来るんじゃないかと思ってたんだよ俺は。あのコメントが流れるやん、弾幕が。あれの時に何にもならなかったら、え、しちゃったぜって。してねえわ。ちょっと図柄注目やで、何でもいいから。うらーい。ひどい。あ、違う感じがする。6時間経過。初当たり通常1回のみ。おえって、ほら、まあ、逆にでもその入り口が結構きっかけな気はするけどね。あ、おあもう。え、でも疑似さんからやろ。何や。また二勝出した。なんかあるんだろう、1000ゲーム付近に。ああ。お緑になって。お。さあさあ。まあこれはね、比較的強いのに行くから。こっからここでどうなんこれは、ね、え、これはどうなん。第3ないわ。おおおお、頂点さん。来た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 、赤タイトルやん。しかも熱い熱い、赤タイトル熱い熱い。あるよ。え？ああ、あるぜあるぜ。何ゲーム？998。あー遠かったね。よかったね、けど行くさ。いや、いや本当に。あー、よかったよかった。あー、いや素晴らしい。あー、ガタガタ勝利。よしよし、ガンツオーリーチやろ。うん、ガンツオーリーチ、ガンツオーリーチで終わったり。まあ、P フラならなかったね。うん、エクストラ2200回ハメ、照明ダマックスで確変じゃないっす。落ちた時とか確変じゃん。あ、そっかそっか、それの継続ジャッジみたいなやつです。あー、こっちこっちこっち。これで、一応3000発が出るっていうよっていう、まあ、3000発プラスアルファ、アルファね、そのエクストラの小当たりの分が。まあだからこの辺がいける可能性あるのか。エクストラ200回転と2メーターマックスと B フラが、右打ち中に出る可能性がある。そういうことか。ここからがエクストラ。さあ200はめよう。お前99%ハマっとんやけんな。319で200ぐらい余裕でハマるやろ。まあ、羽太郎には持ってこい。そうやね。
はまるのここやぞ。まあ確率の3倍はめるなんて言うやんね。ああ、あ、これが終わる。左のストックの星さん、終わったか。あ、でも赤がある。熱いの。ね、だからこれが結局このボタンプッシュの時に継続する可能性がある。だから 40% を引いてればこれが超がまたつく。でも赤初めて見た。あ、そう。おいさすがか。赤とかあと4つとかもあるんだって。ボタン今3つだったじゃん。ああ、基本は3つなんだ。3つなんだよ。4パターンとか、まあ、赤パターンとかもあるよ。まだ200はめれる。今からよ、はい、もう1回。あ、早い。え、11回転なんだけど、まだ。おお、あ、当たった。あー出たそこはめれんマジマジ。このバトルが1回入るんですよ、はい、あ、それで格変かどうか。そういうこと。 EX はないんだけど格変後は通常なんで、これも相手次第。わあ、赤がない。あー、きついね。おー、ってことは、一応格変だったっていうことです。小当たりがない。あ、なるほど、はい、あ、さあったのにな。天狗だったら1個空いたのに。ただここだともうちょっとあの加減なんで、いろんなまた可能性が出てくる。あ、そっか。チェッカーからが出るかもしれないし、ミフラになるかもしれないし、超メーターマックスっていうのも出る可能性が。そう、全然ある。ちなみに、このダンスラッシュの時って、はい、保留が絡む転落はないんですよ。ちなみにこれで終了の場合は400発なんで。ああ、まあね。青い。ああ、天狗。いや、超危険。違うの？ダンスオーラッシュじゃないの？ダンスオーラッシュ。クリアでしょ？クリア。ああ、そっか、継続以上か。継続以上だから。これね、ダンスオーラッシュでクエスティングで継続以上も開きます。はい。なんで、なんか来よる。あ、なんか来よる。ペグやんか。ペグやんか。やめて。天狗、もう無理よ。銀ちゃん。
まあ、このリベンジモードも220回もしくは100回もしくは潜伏もあるんで、もしくはね。多分いけんだよな。超メーターマックスとピーフラは多分いけるんだよね。さっきピーフラならんかったのが不思議なぐらいやもん。基本なるもんね。そうね。これやめる。お金なくなった。騒がしくもなくなった。騒がしくもなくなってしまった。いわゆるちょっと熱いやつ。いわゆるちょっと熱い。ちょっと熱いやつ。内容次第。キジさんすら紫弱いんすけどね。ワンツーリーチ当たってくれたらな、オーデン。オーデンか、赤保留があったかくなりました。絡みやすいな。そうですね。普通なカオリルとかより全然絡むな。さあエクストラに入れましょう。こんな時に限ってハマるかね。
組んでエクストラ200カメからの超メーターマックス、超メーターマックスなんかもうないのかエクストラ中だと。つながった。さあ、増やしていきましょう。真骨頂、200回転。だけど、モリモリやな、この辺りの性能は。うわ、噂をすれば。まだまだです。とりあえず100回転、半分。よし。うわい、来たー。それがエクストラね。またエクストラ聞いた。OKOK。143回転だけど、まあ、ピンフラが達成。あの、あとは、まあ、ガンガンガンゾーンはもう通常だから、まあ、超メーターマックスですね。超メーターマックス。まだまだ。ああ、まあもう通だもんな基本。まあ2対1ですからね。次に1位が勝ってあれば超メーターもチャレンジできるんだけど。超メーターマックス。絡まないか。絡まんね。絡まないですね。
ました。これがでっけー。子供が。ミッション超やろ。レイカあたったんかい。ツーなんすよけど。ツーなんす。100円なら超メーターは割と。いやそうそう。行くっすよ。そう。ツーなんすよ。こいつは。頼むよ。これが時短でも何でもいいけん3か7の煽りで照明玉くせになってましたね。知ってた。ハンドルを左に戻してね。緑はまあないね。まあないね。あと1回当てたいですね。いや当たらんでいいよ。まあそっちが過ぎるじゃん。ポジティブに考えるならば一回当たることによって台の様子が変わることもあるからね。確かに煽り屋になって生まれ変わったかもしれないこいつも。頑張れ。言った通り煽ってこい煽ってこい、ガンガン来い。銀激アチ。なんかカットインとかないんけ。うん、なんでやねん。トデカホリュー。うわマジか。トデカホリュー赤。トデカホリュー赤。いっぱいってんだよ。違うんだ。照明弾マックスにしてやりましょう。そういうことやな、はい、そういうことやな。各編でいてください。いいですか。各編でガトーラッシュに照明弾マックスね。それで終わり。今日はいい。それで今日はおしまい。俺のギャラを出してくれ頼むな。もう11時間打っとんやこっちはなあ。俺今までで一番長くパチンコ打っとる頼む。これでノーギャラ知りたくなるからね。頼むよ頼む。もう赤以上赤以上違う。君なんなら君そうやね。ヤラさんお疲れ様でした。長くなりましたね。9時過ぎまでどうでした。ガンツ2はヤラさんの前作と変わらなくて変わらなかったですか。びっくりするぐらい変わらんかったね。昔のファンもいるっすからね。でも昔のガンツのファンもスペックとかも結構まあ変わってたじゃないですか。演出はさておき、あのね 40% ずっと取れんねんからだからやっぱはめたらはめるだけ、は
まってねえもんだって。そうでしたけど、ヤロさんはそうでしたけど、いいとこがなかったっすね。次打ちたいと思えるようないいところが今日僕が打った台にはなかったです。本当にだからその王以上のリーチじゃないと、もう俺はもう2のイメージだったし、絶望のミドルだったね。だからチタンの確かに、まあ、でもその振り分け的な部分のところで言ってもちょっと今日振り分け負けしちゃった部分もあったから、うまくいってたらどうだったんだろうって思いますけどね。うまくいったら楽しいミッションがっすね、悔しいっすね。いや、ただバタだけやけん、ただの夕方ぐらいにはもう4枚空いてて、あと1枚って言ってずっと打ってでしたもんね。そっから5時間ぐらいあったけどね5時間打ちましたねなかなかここまで打つ人いないですよ。あのもう当たってないとかですよ、普通のタレントさんとか。初当たり4回、5回5回、5回だと思います。5分の3、2だもんだって5分の3ですね。まあでも昔のガンツって結構人気あったじゃないですか。そう、はい、あそこら辺から交代らしく盛り上がってきた感はありますね。だからあの仕事人の5件とか、5件で仕事人もそうですけど、あのだったらわざわざなんでまた小当たり出すんですか小牧さん AKB もある、鬼武者もある、なんでまた小当たり出すんですか、ハマってんすか俺は今日998ハマりましたけどメリハリしはっきりしてるって言ったら聞こえはいいけど、早々に諦めるシーンは多いかなと思っちゃうね。そうですね、まあ俺もそうなっちゃったからね、今日しかもなっちゃう、そういうのばっかだったから余計に、けど俺がどの方のあるんだろうけど、基本難しい台なんだろうなって。そうです、ね、99分の1をずっと引かないやつが勝つんだろうなっていう台の印象。確かに、そうです、ね、60% のうちの 40% って聞いたら聞こえはいいけど、実際球を出すためにはサポ中でも 40% しかないって考えたら確かにきついし、そうじゃない方の時がほぼ通常っていうのがちょっとって感じです。まあ今日打ってリアルに思ったこと、ぜひ打ってみてくださいということで、あの僕の敵を打ってくださいみたいなお願いしますあのバカ野郎やろうっつって、緑時短の緑でも格闘あるぞとか、そうですね、ガンガンガンツとかも行くぞとか、ぜひね打って僕に教えてくれたらありがたいと思います。そうですね、逆に、見て打った方からプロモーションしていただきたい。なるほどなるほど、一台となりました京楽さん、またお仕事お願いします今日はノーギャラですすげえパチンコ打った、なんか初めて打った俺こんなに